フォーダのネックレスを取るとマジで試合に負けるミストです。本日はですね、てか本日も甲子園やってくんですけども、甲子園大会でねいただいた累計のガチャ券を引いてからやっていきたいと思います。まあ、なぜ今引くかと言いますと、まあ、ここからねあのエビルキャラが出ればボーナスがねさらに上がるかもしれないので、まあ、ガチャ券は貯めるというよりかは今はねちょっと積極的に引いて 1% でもボーナスが上がればいいかなというふうに思っております。ではまずはねガチャ券から引いていきましょう。まあ個人的には PR のオーダーとか欲しいですね、SR ならマネージャーの子がマジで惜しいっす。はい、鋼。闇のに関しては PSR なんで、まあ解放難しいと思うんで、まあレイリー来てくれたらね、最高ですけどね。まあそれは、願ったり叶ったりだと思うんで。なんか、だわ。はい、では 30% いきます。レイリーブルー。引けない。ない。お、あ、お、来た。マジで来た。うわ、やべえ。100何分の1を引いた。でかい。まあ、解放すればの話ですけどね。解放すれば 1% 上がるぞ。はい、では、エサルガチカ行きましょう。かぶろうぜ、この流れで。同じの出ちゃっていいんですよ。さあ。エビル。ザ・エビル。来い！うわぁ！ちょっと髪色の色と、雰囲気は似てるけど。ちょっと、ねえ、時代に取り残された感はありますけどね。ミキサーはできるかな？あ、でき、そう。ちょっと一体もったいないな、するの。鈴川ではちょっとね、好きなキャラなんで、あんましたくないんすよね。なごみいっちゃおうかな。今はボナーあげたいんでね。もったいないですけど、若干。やりましょう。さあ。エビル。おう、いいキャラ出た。さあ、じゃあ問題の解放をやっていきましょうか。モフモフに関してこういう状況なんですよね。まあ、ここは R で育てるとして、この PR は直でいいかな。オーダーマイトガイなんですけど、R が2体いますね。どうしよう。難しいな。まあ、ここ通ってもね、直で食わせたいと思います。PR プラゴ作ってる余裕はないんでね。あ、取らなかった。じゃあこれ潔くいけますね。オーダーと、まあ、鈴風の解放も一応やっていこうか。はい、よし、取らなかったから。じゃあ、ホープからいこうかな。希望をホープからいきます。カモン！おっと、そっち行っちゃう。希望の方が通ってしまった。これはちょっとやばいかもしんない。じゃあ、モフモフ行こうか。モフモフもね、何回ミキサーしたんだろうな。2回はしてる気がする。ちょっともったいないですよね。さあ、これも？これ多分通らないと思うんだよね。だから次のオーダーが通る。よし。よしなのか？さあ、オーダー。頼むわ。ここの 1% は本戦につながるからね。さすがに今全部作り直しはしたくないんで。よし！カモン！うわー！ガチャ券の意味よ。カミラ出ただけやん。というわけで、まあ、作り直しはしないで済んだというか、これで戦えってことですね。レアリティ順？カミラどこ行った？いた。カミラちょ倉庫に送還して、まあ今の状況もね、
サクッと見ていきたいと思います。はい、今全体292位で、グループは1位ですね。こんな感じですね。まあ、ダブルスコア以上はつけれてるんで、まあ、ここね、グループ1位はね、死守していきたいと思います。その上でね、全体ランキング何位になるかわかんないですけど、まあ、ここだけはね、ちょっと、頑張りたいと思います。というのも、まあ、昨日の動画でも言ったんですけど、これね、PR6 枚はでかいですね。これはね、本当に大きいと思うんで、まあ、ここだけは死守して、あとは流れに身を任せるっていう感じですかね。はい。全体ランキングは最終的に、まあ、パワーちゃんかかってるからね、結局、そう、思ったんだよ。パワーちゃんかかってるから、結局ね、走った方がいいんですよね。だからまあ、1000位とか500位には入るんじゃないかな、結局。結局 PSR をもらうことになりそうなんだよね。っていうやつ。まあ、ここら辺ね、2000位とか入れば、プラゴは安泰的に作れるんですけど、まあ、あとグループランキング報酬ね。ここ。まあ、ここのグループランキング報酬次第ですね。こうグループが万が一ちょっと緩い感じだったら、どうだろうな、4位とかに、3位、4位に入れれば、ここで3枚。で、累計で1枚。で、PR6 枚あるって考えれば、そこだけで SR プラゴは作れそうで、一応 PSR を母体で持っておくことも可能になるという感じですよね。まあ、今はだから予選だから、まだまだ焦る時間帯ではないんですよね。ただ今回はパワーちゃんかかってるから、なんかここで止めるとかそういうのはなしに、ひたすら突っ走るのがいいのかなと思っております。はい。で、冒頭にも言ったね、このアイテムね、このアイテムが大事でして、これ全部のアイテム見れないのかな。あのコーダのバットだけはね、あったそう、ネックレスか、コーダのネックレスだけはね、これマジでね、これ全然、これもうお助けアイテムじゃないんですよ。ミートでしかできないから、あの試合にね負ける可能性がマジ高いっす。ホームランとかでひっくり返せなくなるから、これマジで負ける可能性高くなるんですよね。で、まあ個人的にいいなと思うのは、もう強振と、まあ、魔物、あと変化球ボール、これはまあ普通に強いですね。で、あとこのまあ見返りバットもまあ、いいんですけど、あの、CP の投球がね、もうえぐくなる。やばい変化球しか投げてこなくなるんで、まあ、プレスに自信がある方は、まあ、これ取ってもいいんかなと思います。これだけはね、マジで、あの、真ん中に出てきた時も、私は取らないようにしてますね。真ん中のあの、あれ、決勝ボーナスとかあるじゃないですか。あれで出てきても取らないようにしてます。負けたらね、あの、今、名門ですけど、ここのボーナスがね、評判が下がるんですよ。なると、それももったいないんで、あの、そこは回避してるって感じですね。お、ここは野球心もらってね、一試合だけ例のごとくやっていきたいと思います。ボーナスも学んだかんだね。あの、エースだけね、結局作らないようにしました。チームランクが今 S 級なんですけど、特攻にすると S6 くらいまで下がっちゃってね、ここはね、下げない方が、まあ、個人的にいいのかなと思ったんで、エースだけはガチでやってます。だからボーナス 140% 下げてますね。あえて。下げなかったら1551かな。まあ、勝った時のね、ポイントがチームランク高いほど高くなるんで、まあ、そっちの方がいいのかなと思いました。勝率もまあ若干上がるんで、どうなんだろうね、結局そんな変わんないんだろうけど、あの特攻だとね、 S4 とか S5 だからね、マジでナイスピッチゾーンがないんだよね。まあ、だからそれに比べたらエースがね、3試合に1回ね出てきてくれたら、まあ安心感がすごいので、あー、やっぱ見返りバットは強いですね。まあ時間効率も大事だと思うんでね、まあ、フルオートでやられてる方もいらっしゃると思いますが、まあ、私は、まあ、石はそんなもうフルオートできるほどね、あの自信ないんで、ちびちびやっております。
はい、まあどうなんだろうね、予選のうちにどのくらいまでいくのかな。5枚消費って予選であるんだっけ。あるよね。ここに書いてない。書いてないんだよな。5枚消費期間あるわ。最終日やっぱあるか。まあここ次第ですよね。多分ね、今グループ静かですけど、5枚消費で暴れてくるかもしれません。だからね、その暴れられる前にちょっとここね、もう5倍くらいの、2位と5倍くらいの差つけて、ちょっともう追いつけないなというふうに思わせることも大事だと思うんで、それを狙っていきます。でね、3位の方だけね、私のこと知ってるんですよね。ちょっといじってくれてるんで、まあ、すごいですね。トラミオちゃん50はだいぶすごいですよね。はい。もしね、動画見てたら、ありがとうございますと伝えたいですね。はい。他の方は、どうでしょうね。なんかもう、5位までとさ、6位以下の差がすごいんだよね。5位までは若干やる気あるのは見れるんですけど、それ以下はもうなんか、終わってるって感じですね。だからまあ甲子園出場はまあほぼ確定なのかなと言われます。はい、そうツイッターでは言ったんですけど、サイガー50になりました。あの SR ミキサーでサイガーを引いて、では取っといたんですよ。これ今やっても解放しないなって思って、あのちょっと時間を置いて、で他のキャラのね解放してたら5連続くらいでミスったんですよね、 30% を。あ、これサイガーいけるって思って、5連続でミスったから災害いけるって思って混ぜたら案の定通るっていうね。はい、まあ、詳しくはツイッターの方を見てみてくださいという感じで、オーダーワーク残念だったんでね、ボーナスはこれでいきたいと思います。まあ本戦までにね、まあ、今熱いガチャに来ましたけど、まあ、これは多分引かないとは思うんですけど、まあ熱いガチャ来たらちょっとそれ引いてね、もしかしたら副産物でねエビルキャラが出てボーナス上がるってこともあるかもしれないんでね、まあそれはそれで、次のチャンスとして狙っていきたいと思います。まあ累計引くか迷ってる方は、あの、引いた方がいいと思いますね。今みたいにね、出ましたからね、PR オーダーが。まあそんな感じで、はい。ワンチャンあるんで、皆さんもぜひ引いてみてはいかがでしょうかという感じでね、今回の動画は以上としたいと思います。ぜひね、チャンネル登録と高評価お願いいたします。はい。でね、最後、あの、次の動画で、チームランクがね、またワンランク上がったので、そのお話もしたいと思います。では失礼します。See you.